FM 宮崎魂やすけいしん、有吉さん、日本が誇る可愛い可愛い歌姫こと竹内まりやの野郎が歌っている素敵なホリデーにこんな歌詞がありました。クリスマスが今年もやってくる、悲しかった出来事を消し去るように、うん、さあパジャマを脱いだら出かけよう、少しずつ白くなる街路樹を駆け抜けて、うん、うるせえ演歌歌手そうやって人間の綺麗な部分だけ見て歌を出す習慣いい加減やめてくれ。クリスマスはな、悲しかった出来事を消し去ってはくれないんだよ。一年のうちにできた心の塩に、心の傷に塩を塗り込む悪魔の日だ。パジャマを脱いだら出かけよう。まずパジャマを脱いだら服を着てから出かけないと捕まるぞ。街路樹を駆け抜けて、俺みたいな孤独な男はな、満員のラブホを見て頭を抱えながら裸足で逃げ出すんだよバカ野郎。そんな誰からも共感を得ない歌詞よりも、俺が作った新曲2000円しかないけれどを提供してやるから、それを歌って俺が風俗で豪遊できるぐらい稼いでください。嫌な歌。いや、ぼやき漫才みたいな歌詞にもういろいろ、もう本当に。